防犯カメラに映った月へ。確かに猫の姿だった。だが、映像を解析すると不審な点が。目が左右で時折違う映像を映している。毛の奥から何本もの足が見え隠れする。周囲の音がすべて猫の鳴き声に変換されている。そして解析結果の最後に、映像の端に浮かり上がった人影がこうつぶやいていた。その猫の中にいるのはあなたですよ。